するけれど、おっかなびっくりするけれど、旅に出かけりゃ新ドマット、いつかはそいつも思い出さ、飛び出せ飛び出せ新ドマット、もりもり勇気も湧いててる、どこか知らない知らない世界で僕を呼ぶのは呼ぶのは誰だ、知らない世界で僕を呼ぶのは呼ぶのは誰だ、知らんのか。しかし足止めと言うてもわしらはこの町に入ったばかり。はい、王のご命令に逆らうのか。一体なぜそんな命令が出たんですか。えい、こべこべ抜かすと容赦せんぞ。おとなしくなれ、やばい、やばい、やばい。が出るまでお前たち旅の者はこの宿屋を一歩も出てはならんのだ。いいな。はあ、驚いたな。この連中も旅商人らしいぜ。うん、まるで牢屋と同じだ。ひどい国だな。そうですよ。全くひどい国ですよ。わしら今日まで5日もここに閉じ込められてるんですからね。5日もだって。事件に何の関わりもないのに全く弱ったことですよ。事件？一体この国じゃ何が起こってるんだ。おや、あんたたちは何も知らないんですか。王冠ですよ。この国の王冠が盗まれたんですよ。何？王冠が？やれやれ、のんきな人たちだ。何にも知らないなんて。静まり。これより所持品を調べる。おい、おい、待ってください。これは私の元に。ああ、ありません。ん、よし、引き上げろ。お、ちょいと待った。やかましい。調べの邪魔をするな。なんて国だ。アリババ、大丈夫かい。ちくしょう、まったくひでえことしやがるぜ。これは何とかしなくちゃいけねえぜ。シンドバッド、アリババ。気の小さいじいさんだぜ。ああ、まだ隠れてら。バカも、上を見てみんか。ああ。ああ、なるほど。これが盗まれた王冠か。でもどうしてこれを見て、じいさんが隠れなきゃならないんだよ。この王冠はわしのだったんじゃよ。何十年か前、わしがアラビア一の王冠作りに作らせたものじゃ。はあ、じいさんがね。まるで信じられねえ話だな。何を言うんじゃ。アラビア広しといえども、これほど立派な王冠を持っている王はわしの他にはいなかったもんじゃい。この
通り純金の台にありとあらゆる宝石を散りばめさせ、真ん中にはアラビアの星と呼ばれる世界一のダイヤモンドを詰め込んであるんじゃ。するとこの国が前におじいさんが言っていた。そうなんじゃ。アラジン王様と言われてわしが治めていた頃のこの国はこんなひどいことはなかったんじゃが。もし旅の方たち、あんた方はアラジン王様のことを知っていなさるのか。いや、そのいや、なんとなく、いい王様じゃった。税金は取り立てし、思いやりがあってのけど、戦争が嫌いなばっかりにとうとう隣の国に攻め滅ぼされてしまっての。あの頃に比べると今の王様はまるで鬼じゃよ。わしが追い出されてから数十年、この国がこんなになっていようとはのう、かわいそうに。しかし今のわしには何の力もないでのう。おじいさん。ん？なんじゃ、まだ起きとったのか。僕たち考えたんです。王冠を見つければ王様のやり方を変えさせることができるんじゃないかって。言うはやすしじゃよ。第一に誰が見つけるんじゃ。それはおじいさんですよ。ん？わしが？いや、それは困るぞ。もし誰かに見つかったら。大丈夫ですよ。あのおばあさんだって気がつかなかったんだし。じいさんはもう忘れられてんのさ。心配すんな。やれやれ、もう計画ができておるようじゃな。しかし自分の国に帰って人のものになった王冠を探す羽目になるとはのう。これもアラーの神のおぼしめしさ。インシャラー。ほら、出てはいかんというのはわからんのか。なんでなんで、たかが王冠一個で朝の散歩まで禁止するなんてよ。ここの王様はよっぽどのトンチキだぜ。おのれ、王様の悪口を言ったやつは逮捕だ。いや、話せ話せよ。何しちゃうんだよ。さあ来るんだ。てら、そばにないと飯をまずくて食えんわい。王様。ん？どうした。大臣、早く王冠を見つけんとお前もクビだ。実はそのことでございます。必ず王冠と犯人を見つけ出すという男が参りまして。よし、呼べ。わしが自ら行くわい。父上、おやめください。もうすでに占い師、祈祷師を数限りなくお呼びになったではありませんか。たかが王冠一つを探すために国中の者が困り果てているのをご存じないのですか。黙れ、カスラン。わしがあの王冠をどれほど大事にしとったか、王子のお前には分からんのか。あの王冠こそわしが偉大な王である証拠なのだ。見つけ出さんうちは心が休まらん。父上。その方がわしの王冠を探し出すと申すんじゃな。 はい、王様。遠慮いたすな、顔を上げ。どこかで見たような顔じゃな。 いえ、さようなはずはございません。手前はこの国に参ったのは初めてで、はい。そういえばよくある顔じゃな。それで名は何という。あらと申します。この者は弟子のシンドバッドでございます。はあ。よし、早速だが、その方の不思議な力とかを見せてみるがいい。はは、ではごめん。シャラシャラ、インシャラ、インシャラ、シャラララ。鳥よ鳥、王冠のありかを知る者を探し出せ。この王宮の牢屋に一人の若
や鳥は人間の言葉を。明日の朝、その若者が王冠のありかを話すであろう。その若者を連れてまいれ、シンドバッド。これで準備は終わり。あとは明日の朝。なんじゃと？王冠のありかを喋らせるんではないのか？先ほど申し上げた通り、明日の朝この男が目を覚ました時、手前の念力が作用して王冠のありかや犯人のことも喋り出すことでございましょう。何とぞこの男を寝かせておく部屋を。よし、用意して使わせ。はは。あとは僕たちでやるからいいよ。はい。あのどうしたの？本当にこの男の人が王冠なり場所を知っているんでしょうか？もちろんじゃとも。今深い眠りの中でそれを探しているところじゃよ。それがどうかしたかな？いえ、何でもございません。ではは。深い眠りときやがったぜ。アラジンじいさんもうまいことごまかすもんだな。しー、いよいよこれからが大変なんだよ。犯人はきっとこの王宮の中にいるんだ。その犯人が多分今夜君を殺しに現れるはずなんだよ。え？俺を殺しに？そうさ、明日の朝になれば君が犯人の名前を喋ると思って、その前にそーっと君の口を塞ぎに来るはずなんだよ。なるほど、そこを捕まえようってわけか。こいつは一か八かの大勝負だな。いやっかー、よしと。見た通りよ。この俺様たちが王冠を盗んだ犯人をとっ捕まえたところさ。今頃バタバタ来たって遅いんだよ。捕まえたぞ、王冠を盗んだ犯人を捕まえたぞ。捕らえたぞ。なんだと、犯人を捕らえたと。あ、参りましたようで。
貴様が犯人か。何者だ。お前は。お前はカスラン。アララン、一体これはどういうことじゃ。これはわしのせがれじゃと。王子様。せがれがわしの王冠を盗むわけがあるか。このインチキめ。待ってください、父上。犯人は私なのです。なんじゃと。本当にお前が盗んだというのか。いいえ、盗んだのではありません。隠したのです。己隠したんですだと。どこへ隠した。言わなければ息子といえども容赦はせんぞ。殺してください。そして考えてください。父上のやり方には息子の私すらついていけなくなったのです。盗人のいさめか。聞く耳持たぬ。明日の朝まで時間をやろう。それまでに王冠の在りかを白状すればよし。さもなくば息子といえども打ち首にする。どうするの、おじいさん。まずいことになってしもうた。部屋で作戦の立て直しじゃよ。最後おっ。これはあの王冠。壊れてる。そうか、これが王冠の消えた原因だったのじゃな。はい、すべて私のせいなのです。実は王冠の手入れをしているうち落としてしまったのです。話は後じゃ。ここは人目がある。一緒に来なさい。するとあんたが死のうとしたところを王子様に止められたのじゃな。はい、王子様はむしろこのまま王冠を隠してしまえば王様が反省するきっかけになるのではないかと。チッ、その挙句が国を挙げての大騒ぎか。それで国中の人々を取り調べていたのか。ええ、王子様の見込み違いでした。そこで王子様はご自分の身に変えてこの騒ぎを収めようとなさったのです。え、それじゃあわざと捕まりに来たのか。王子様は真相は誰にも明かすな、王冠は隠し通せと。でも私にはできません。心配するな娘さん。一つ考えがあるんじゃ。え、どんな。奇跡を起こすんじゃ。あらあの神の力であのムハメッド目をギャフンと言わせてやるんじゃよ。それじゃシエラ頼んだぞ。でもこんな重い荷物運べるかしら。頑張っておくれ。城から出られるのはお前だけなんじゃから。やってみるわ。あら、カスラン、心が変わったか。父上、私を殺したところで王冠は出てきません。王冠一つよりも多くの人々の幸せを考えてください。やり方を改めない限りこの国はますます住みにくい国になってしまいます。うるさい。国民が苦しむのはそんなことは構わん。やれ。はっ。待った、ムハマッド。あんたは昔とちっとも変わらんの。何？このわしを呼び捨てに一体お前は何者じゃ。アラジンじゃよ。ほれ、昔あんたに追われたあのアラジン王じゃ。アラジンだと。あれから何十年、わしは預言者としてこの国に帰ってきた。お前さんにアラーの神の怒りを伝えるためにな。でたらめを言うな。でたらめではない。アラーの神は力を示して昨夜見えない手でこの城から王冠を運び去ったのじゃ。不可能だ。この城からあれを持ち出すなど。神の力は無限じゃ。疑うならばアラーの神殿に行ってみるがよい。戒めが見出されるじゃろうって。よ
し、だがデタラメだったら容赦せんぞ。アラジン王か、思い出すの。どうするじいさん、あの人気ならもう一度王様になれるかもしれないぜ。とんでもない、わしは旅から旅のアラジンじいさんで結構じゃよ。さあさあ出かけよう。おいおい待てよじいさん、ラクダを忘れたよ。わしはもう王様なんてまっぴらじゃ、こうして旅をしていたいんじゃよ。シェラシェラシェラ。